ゃあ一瞬だけだよ。せーの、はい。あ、そうだ。実はね、私こっち側の目しかウィンクできなくて、逆側だとすっごいぎこちなくなっちゃうんだよね。ちょっと見てみる？いくよ。せーの。テレビとかで見せたことないんだ。あなたにしか見せないあなた専用ウィンクだよ。私も見てみたいな。私にしか見せないあなたの顔。しよう。え、なになに、どうしたの？観覧車もいいし、でもさっき見た乗り物もいいし、どうしよっか、すごい迷うよね。ねえねえ、何乗る？どこ行く？電車？もうそんなの当たり前じゃん。デートだよ。逆にあなたが落ち着いてることにびっくりだよ。
観覧車は乗っとかないとね。ありがとう。
とう。全然
私を待ってくれてたとか。否定するの早っ。そりゃそうじゃないことは分かってたけどさ。なんだ、仲間とは待ってたのか。仲間とはなら残ってダンスを練習してたけど、一つのことに集中すると止まらないからな。でもあなたと待ち合わせしてるならそろそろ出てくるんじゃない？それじゃあ私のこと待っててくれてたんじゃないならもう帰ろうっと。
手会やから AKB さんも SKE さんも全員来てるしな。で、あんたは誰のとこに並びに行く？イエーイ、おっぱいちゃん。ああ、相変わらずいいもの持ってるね。ちょっと大島さん、いきなりやめてくださいよ。あっちゃんが探してたよ、おっぱいちゃんどこに。絶対見つからへんようにしとこう。あ、私邪魔しちゃった？あ、いいんですいいんです、あの友達が来てくれて。友達？いや、やっぱ大島さんには嘘つかれへんな。実はこの人、あんたも私のことちゃんと考えてくれてんねんな。難しいな。あ、ごめんな。ちょっと悩みがあって。握手会の時間って短いやろ？その中でお客さんと話そうとするんやけど、私、喋り方がゆっくりやから喋ってるうちに時間が終わっちゃって。ありがとうって言おうとしても、ありあーみたいになるね。でも最近は早く喋れるようになってきてんで、あのさ、ちょっといい？ミギミギ、今日は特別に時間無制限やで。
しもし、松井です。あ、咲子です。電話待ってたよ。やっと着いたね。そうだね。そうかな、歩くの大好きだからかも。しちゃってるの？触らせるわけないでしょ。そんなこと言って口元にやけてたよ。そうやって口を押さえてももう遅いよ。もしもし、ユリアです。電話ありがとうございます。ねえねえ、あなたは旅行するならどこ行きたい？ユリア、沖縄行きたいな。飛行機か。じゃあパスポート準備しなきゃ。でも飛行機乗るんでしょ？だったらパスポートいるじゃん。そうなんだ、知らなかった。ユリア、四国の4つの県全部言えるんだ。香川でしょ、愛媛でしょ、徳島でしょ、あともう一つなんだっけ。じゃあ
今度ね。やだ、まだオギちゃんと遊びたい。今日十分遊んだじゃん。もう困ったな。あ、まさかこの人と。そういうわけだからごめんね、ユリア。また今度ね。それじゃ行こっか。大丈夫大丈夫、後でフォローしとくし。じゃあね、ユリア。オギちゃん泣かしたら許さないから。ごめんね、お昼ユリアと遊んでたんだけどまだまだ一緒にいるって聞かなくて。うん、ユリアとはすっごく仲良しだから、なんか妹みたいな存在っていうか、いつも一緒だしよく電話するし。でもユリアと同じくらいあなたとも仲良くなりたいな。本当に？え、それってじゃあこれからいつも一緒にいよっかなんてね。よくみんな乗れるな。無理無理、あれは早すぎだし高すぎだよ。そうだっけ。遊園地って楽しそうかなって思って行きたいって言ったような気もする。そうだな。怖い。
ューテンキュゆっこです。急にごめんね。さよならって言ったけど、やっぱり忘れられなかった。もう一回やり直させてくれないかな。私の彼氏さんは振り回されてばっか。私に良かった。風が気持ちいい。うひょー。
AKB じゃまだまだ目立たないし。大丈夫だってば、まだまだ七時だし。だからほら、歌っちゃっても平気じゃん。わなちゃんのさんつげつぶやきながら。でも笑ってられないか。やばいね、確実に気づかれてるね。違います。そう、私たちビーチではしゃいでるただのバカップルですね。そうだよね。よく間違えられるんですよ。じゃあ私たち行くところあるんで。さっきは男らしかったね。それに私たちのことカップルって。いいからいいから、よし、じゃあバカップルはバカップルらしく腕でも組んじゃいますか。
あるよ。したいなと思って勇気を出して来たんだ。また会ってくれない？ダメかな？ううん、いいの。こちらこそ急に押しかけちゃってごめんね。それじゃあさよなら。新公演初日の1曲目のイントロからすでに泣いちゃってたり、公演初日をアンダーとして迎えた時とか不安で涙が止まらなかったり、本当泣き虫で、私you
めるわ。そんな風に言うそっか、そうやったんや。勘違いしててごめんな。笑って
って過ごせる方が。ずっとこうやって一緒に笑ってたいな。